こんにちは。ミニマリスト田中です。地方都市の隅っこで生活費月11万円ほどでゆるく小さく暮らしています。このラジオはミニマリズムで社会のスピードから降りて自分を取り戻すことを大きなテーマに、Kindle 出版で40冊以上の著書を持つミニマリストの僕が無理しない生き方やミニマルに暮らす方法などについてお話ししています。もし共感できる部分があれば、チャンネル登録やコメントなどお待ちしています。今日はステップ0、もう限界、人生を立て直す前に、まず休むを選んでいいというテーマでお話ししていきます。以前、このチャンネルで、無職貯金ゼロから人生を立て直す5ステップという動画を出しました。生活費を把握する、働き方を考える、少しずつお金を残す。そこから次の選択肢を増やしていく。人生を立て直すために具体的に何をしていけばいいのか。そんな話をした動画です。でも、後から考えていて、その動画には一つだけ大きな前提が抜けていたなと思いました。それは、そもそもその5ステップを始められる状態にあるか。ということです。朝起きられない、頭が回らない、何かを考えるだけで疲れる、一日を過ごすだけで精一杯、将来を考えると不安より先に焦りが出てくる。そんな状態で転職しよう、副業を始めよう、資格を取ろう、引っ越そう、人生を変えよう。そうやって一気に動こうとしても、僕自身はうまくいきませんでした。だから今回お話しするのは、人生を立て直す5ステップの前にある話です。ステップ1ではありません。ステップ0です。そして、このステップ0でやることは、意外なくらい地味です。まず、寝る。まず、休む。人生を変える前に、人生について考えられる自分まで戻る。今日はその話をしたいと思います。僕自身人生の中でほとんど寝たきりのように過ごしていた時期があります。その頃の僕はものすごく焦っていました。このままでいいわけがない。早く社会に戻らないといけない。早く仕事をしないといけない。早く人生を立て直さないといけない。頭の中にはずっと早くという言葉がありました。でも不思議なことに、焦っているのに体は動きません。人生を変えたいのに何をすればいいのかわからない。考えようとするとさらに疲れる。そして何もできない自分を見て、また焦る。今振り返るとかなり悪い循環に入っていました。そんな時の僕は一つ大きな勘違いをしていました。生活そのものを大きく変えれば自分も変われると思っていたんです。新しい環境へ行けば、仕事を始めれば、毎朝起きなければいけない状況を作れば、嫌でも生活リズムが整う。人と関われば社会にも戻っていける。そう思っていました。つまり、元気になってから生活を変えるのではなく、生活を無理やり変えれば元気になると考えていた。でも僕の場合は逆でした。自分一人の生活すらうまく回せていない。朝起きる。ご飯を食べる。夜眠る。そんな一日の基本すら不安定な状態です。そこからいきなり社会の歯車へ戻ろうとする。決まった時間に起きて、決まった場所へ行って、人と話して、仕事をして、毎日同じリズムで動く。僕にはかなり難しかったです。そして体調が悪い中で焦ってした大きな選択を振り返ると、今の僕の人生につながっているものはほとんどありません。ここはかなり大きな学びでした。人生がうまくいっていない時ほど、僕たちは大きな決断をしたくなります。全部変えたい。今の環境から逃げたい。何か一発で人生を変えるものが欲しい。その気持ちは僕にもすごくよくわかります。でも、
一番判断力が落ちている時に、人生で一番大きな判断をしようとしている。冷静に考えるとかなり危ういことでもあります。もちろん危険な環境からすぐ離れた方がいいこともあります。今すぐ助けを求めた方がいい状況もあります。でもそうではなく、単純に心も体も消耗しきっていて、頭が回らない状態なのであれば、僕は大きな人生設計より先に一度休んだ方がいいと思っています。これは何もしなくていいという話ではありません。ここは誤解されたくありません。僕自身、人生は少しずつでも自分が生きやすい方向へ変えていった方がいいと思っています。仕事が合わないなら働き方を変える。生活費が高すぎるなら暮らしを小さくする。物が多すぎて疲れるなら少し手放す。人間関係がしんどいなら距離を見直す。僕はずっとそういう話をしています。でもその前提があります。変えるためには考える力が必要です。選択する力が必要です。少し先を見る余裕が必要です。その余裕すらなくなっているときに、人生を変えようとしなくてもいい。まずその余裕を戻す。僕はこれを人生再建のステップ0だと思っています。最初はとにかく寝る。眠れるなら寝る。何も予定を入れない日を作る。休めるなら休む。そして少しずつ動けるようになってきたら、次にやることがあります。いきなり人生を考えるのではありません。一日を整えます。僕は人生を立て直すとき、最初から人生を直そうとしなくていいと思っています。まず一日です。朝少し起きられるようにする。カーテンを開ける。顔を洗う。何か食べる。夜になったら寝る。部屋にゴミが溜まっているなら一袋だけ捨てる。机の上だけ片付ける。洗濯物を一回だけ回す。少し外へ出られそうならコンビニまで歩いてみる。これくらいでいい。人生を立て直すという言葉を聞くと、ものすごく大きなことをしなければいけないように感じます。仕事を決める。収入を作る。貯金する。資格を取る。将来設計をする。でもその前に、今日一日が少しだけ気持ちよく回る。僕はそこからだったように思います。一日が回る。それが何日か続く。すると、一週間が少しずつ回るようになります。そして面白いことが起きます。少し元気になってくると、こちらから無理やり前向きになろうとしなくても、自然と、これちょっとやってみようかな、と思える瞬間が出てきます。ここが大事です。僕は前向きになる方法を見つけたわけではありません。ポジティブ思考を身につけたわけでもありません。生活が少し整った結果として、前向きなことを考えられる余白が戻ってきたという感覚に近いです。体がしんどいとき、頭が疲れ切っているとき、将来どうしようと考えても、悲観的な答えばかり出てくることがあります。全部無理に見える。自分には何もできないように感じる。でも少し休んで、少し眠れて、一日が少し回るようになって、気分よく過ごせる時間が一日の中に30分でもできてくる。すると、同じ人生を見ているはずなのに、少し違って見えてきます。これならできるかもしれない。こういう働き方もあるかもしれない。この出費なら減らせそう。この仕事は無理だけど、こっちならできるかも。そんな小さな選択肢が見えるようになってきます。僕の今の暮らしもそこからいきなり完成したわけではありません。会社員を辞めて、Uber Eats の配達を始めて、最初は自転車で日銭を稼ぎながら、空いた時間に文章を書きました。文章を書いても最初はほとんどお金になりません。でも続けました。その後、
黒ナンバーの軽自動車での配達に変えて、体力的な負担を減らしました。余ったエネルギーでさらに文章を書く。Kindle を書く。発信する。少しずつ各仕事の収入が増える。Uber の比率を少し下げる。空いた時間でまた発信する。そうやって、いきなり人生を大改造したのではなく、少し楽になる方を一つずつ選んできました。今は、朝起きて、エアロバイクを漕いで、カフェへ行って、Kindle や YouTube の原稿を書いて、家へ帰って、昼ご飯を食べて、昼寝をして、午後はかなり自由に過ごす。そんな生活になりました。でも、寝たきりのように過ごしていた頃の僕が、いきなりこの生活を設計できたかと言われると、絶対に無理だったと思います。頭が回っていなかったからです。だから僕は人生を立て直すとき、正しい選択をすること以上に、正しい選択ができる状態まで戻ることが重要だと思っています。この順番を間違えない。まず休む。次に一日を整える。その次に気分よく過ごせる時間を少し増やす。そこまで来たら、初めて少し先を考える。仕事はどうしよう。生活費はいくら必要なんだろう。どんな働き方なら続けられそうだろう。何を減らしたら楽になるだろう。ここから先が以前お話しした無職貯金ゼロから人生を立て直す5ステップにつながっていきます。だから今回の動画とあの動画は同じ人生を立て直すというテーマでもやっていることが違います。あちらは動けるようになった後何をしていくか。今回はこちら。そもそも動ける状態までどう戻るかです。僕はこのステップ0を飛ばしたことでかなり遠回りしました。焦って人生を変えようとして大きな決断をしてうまくいかなくてまた焦る。でも本当はもっと手前にやることがありました。寝ること、休むこと、生活リズムを少し整えること、部屋を少し整えること、一日の中に気分よく過ごせる時間を作ること、こういう小さなことです。ミニマリズムも僕はここで役に立つと思っています。物を全部捨てる必要なんてありません。ただ、散らかった机を少し片付ける。いらないゴミを一袋だけ捨てる。着る服を少し減らす。予定を一つ減らす。通知を切る。今の自分を疲れさせているものを一つだけ減らす。人生を足し算で立て直そうとするとしんどいです。新しい仕事、新しい資格、新しい習慣、新しい挑戦、新しい目標。弱っている時にさらにやることを増やす。僕はそれより最初は引き算の方がいいと思っています。予定を減らす。物を減らす。考えることを減らす。やらなくていいことを増やす。そして空いたところで休む。少し余裕が戻ってきたら、そこから本当に必要なものだけを一つずつ足していく。この順番です。人生を立て直すとき、僕たちは次に何をするかばかり考えます。でも、時々、まず何をしないかから考えた方がいいことがあります。今すぐ答えを出さない。今すぐ仕事を決めない。今すぐ人生を完成させない。今すぐ元気になろうとしない。まず休む。そして少し元気になったら、部屋を片付ける。生活リズムを整える。好きなものを食べる。外の空気を吸う。本を読む。散歩する。自分がちょっと気分いいなと思える時間を増やす。僕はこのちょっと気分いいが結構重要だと思っています。
人生を立て直すときに、最初から夢なんてなくていい。壮大な目標もいりません。まず、今日、昨日より少し気分がいい。それで十分です。その一日が増えてくると、不思議と次のことを考えたくなります。人間は少し余白ができると、自然に前を向こうとすることがあります。僕もそうでした。無理やり人生を変えようとした時より、一度立ち止まって、生活が少し回るようになってからの方が、結果的にはずっと遠くまで来ました。だから、もし今、人生を立て直したい。でも何をすればいいかわからない。何か始めなきゃいけない気がする。このままではまずい。そんな焦りの中にいるなら、一度だけ考えてみてください。今の自分は、本当に人生について大きな決断ができるくらい余裕があるでしょうか？もしないなら、それはもっと頑張らなければいけないというサインではなく、まず休むというサインかもしれません。休むことは人生を諦めることではありません。立て直すための準備です。そして、少し休めたら、次は一日を整える。一日が整ったら、一週間を整える。少し気分よく過ごせるようになったら、そこで初めてこれからを考える。僕はこの順番でいいと思っています。人生を立て直す前に、まず人生を立て直せる自分に戻る。その後で、仕事を考える。お金を考える。住む場所を考える。働き方を考える。将来を考える。大きな決断は少し元気になってからでいい。僕はしんどい時に大きな決断を急いで、かなり遠回りしました。だからこそ、昔の自分に一つだけ言えるなら、今は人生を決めなくていいから、まず寝ろ。そう言うと思います。人生は焦って一日で立て直すものではありません。今日を少し整える。明日も少し整える。その積み重ねの先で、気がついたら以前とは違う場所にいる。僕の人生もそうでした。ということで今回は、ステップ0、もう限界。人生を立て直す前に、まず休むを選んでいい。というテーマでお話ししました。以前公開した無職貯金ゼロから人生を立て直す5ステップは、今回のステップ0のその先の話です。少し休めて、少し頭が回るようになって、そろそろこれからのことを考えてみようかな。そう思えたときに、ぜひそちらも聞いてみてください。今、立ち止まっている人は、まず今日一日を少し楽にするところからで大丈夫です。人生を立て直す最初の仕事は、人生を変えることではありません。自分を人生について考えられる場所まで戻してあげることです。それでは今回も最後までお聞きいただきありがとうございました。僕の著書やノート、ゆるく小さく暮らす人たちのためのコミュニティ田中クラブは概要欄にまとめているのでチェックしてみてください。ミニマリスト田中でした。バイバイ。